皆さんこんにちは、岡田勝也です。今日は北海道に来ています。神谷さん、現職議員ですけれども、しっかりと選挙区で勝ってもらいたい、いの一番に挙げられる人です。もうすでに当選2回、農業については党の議論を引っ張る存在ですし、私も大変期待している一人です。ぜひ頑張っていただきたいと思います。神谷さん、一言どうぞ。はい、ありがとうございます。神谷博でございます。北海道10区、この空知留萌管内という選挙区です。ここは農村あるいは海の幸の美味しいところでございます。本当に今海の問題、大変な問題になってます。私もかつては漁業組合で仕事をしていた、そんな数少ない議員の一人です。農業の問題、漁業の問題、もちろん林業の問題もこれからしっかり頑張っていかなきゃいけない。いや、これまでも頑張ってきました。そしてこれからもこの党をしっかりと、この一次産業しっかり支えられるために努力していきたいと思います。皆さんのご支援よろしくお願いしたいと思います。ありがとうございました。選挙も近いと言われてます。はい、頑張りましょう。勝ちます。